2時になりました。はい。講義論を始めたいと思います。世界、私はこういうモデルをですね、書いて本を出したんですけども、国際銀行権利ですね。国際銀行権力というのがあって、でその下に、経済とそして、政治ですね。この政治が民主主義で経済が資本主義とで自由民主主義という社会が、我々の生活で社会で営まれているという図を書いたんですけど、結局この経済と政治についてはね、すごいいろいろ語られるわけですよ。民主主義資本主義なんていうことに関してはもう毎日ね、新聞見ればでもこの前の参議院選都知事選で、ここの政治については語りました。操作される民主主義の原理というのがあって、我々民主主義の原理をよく理解しないからここの銀行権力に操作されてしまう。で銀行権力が望む政治家が選ばれてしまう。そういった社会システムが出来上がっているっていうことですね。で経済原理に関してはリチャード・ベルナーさんという経済学者が2003年に理論をですね公式化して資本主義経済の謎を暴いた。それまではどういうふうに経済というのが動いているかというのをお金の観点から公式化して説明ができなかった。今から13年前は、それについてまだ以前語って動画がありますので、そちら見てください。で今日話すのはここですね。国際銀行権力というところです。でこの政治と経済というものを民主主義と資本主義というものを操作してきた権力というのはどういう権力なのかということですね。でこれについてユースタス・マリンズというアメリカのジャーナリストがですね、世界権力構造の秘密というところで、ここの国際銀行権力の内実について本を出しています。でこれは1980年代に84年ぐらいに出た本なんですけども、前回はこの上についてお話しました。で今回はこちらの下巻についてお話をします。じゃあ前回どういう話だったのかというと、この国際銀行権力というのがこの本のタイトルでですね、世界権力構造の秘密ってあるわけです。この本のタイトルは権力構造が実は秘密なんですよ、我々は知らされてないんですよっていうことが書かれてるわけです。じゃあなんで秘密なのか。権力って普通目立つわけですよ、誰よりも。江戸時代はね、徳川将軍が支配してるってみんな分かってたわけです。だから徳川将軍が通ればみんな土下座したわけです。でエジプトのね王朝もファラオがピラミッドを作って我々が権力あるんだぞと。ローマ教会だって、あんな立派なバチカンのような世界一のね巨大な教会を建てて我々が支配してますよ。古今東西の権力というのは見えてたわけですよ、はっきりと誰が支配者であるか。逆に誇示するわけです、自分の力の巨大さ。ところがこの権力というのは見えない、それが一番の、特徴なわけです。だからこういう世界権力構造の秘密っていうふうになるわけです。誰が支配しているんでしょうかって、
本をね、書いてくれたわけです。はい、で上巻で何を話したのかというと、この国際銀行権力という、通貨発行権を牛耳ってきているところですね。そこが今の自由民主主義を管理しているんですけども、そこのじゃあ権力というのはどういうものなのかっていうのを話しました。それはですね、ユースタス・マリンズのこの方の、説です。いろんな説があるんですけど、この、上巻であったのは、ロスチャイルドが19世紀以降世界をヨーロッパを牛耳った19世紀で、よく言われるのは20世紀に入って没落したっていうことを結構こういった銀行権力について語る人は、ロスチャイルドが没落してロックフェラーが主流になったと。20世紀はアメリカの世紀になってです。でロスチャイルドはイギリスフランスを中心とした勢力ですから、20世紀にイギリスフランスが没落してアメリカは超大国になったんで、そのアメリカを地盤にしているロックフェラーが頂点になったということを言う人は多いわけです。ユースタス・マリンズはそういうふうには考えてない。じゃあロックフェラーというのは、いやロスチャイルドの下だよ、ロックフェラーで、モルガンもそう、さらにクーンローブとかウォーバーグとか、ウォーバーグとかそういったものがある。でロックフェラーはアメリカに全く投資しなかった、これが一番のミスだっていうふうに言われるわけですよ。オーストラリアの半分でも投資してたら全然違ったのとか言うんですけど、マリンズはいやモルガンもロックフェラーもロスチャイルドの代理人だ、アメリカが発展するのは分かってた、当然ロスチャイルドもうFRB が1913年にできますけども、アメリカの中央銀行が、それはこのクーンローブとかモルガンとかロックフェラーが作ったわけですけども、それはつまりロスチャイルドの代理人たちが作る。でその時にもうすでにアメリカは世界最大の GDP、 世界最大の経済規模を持った国家に成長してた。だからロスチャイルドはそんなことは分かってた。アメリカがどんどん発展していく社会だって。じゃあなんで投資しなかったのかというと、代理人を立てた。だからロックフェラー、モルガンというのはロスチャイルドの代理人で、ここに融資をしてる。ロスチャイルドの名前で乗り出さずに代理人で、代理人を使って、管理するようにした。でじゃあその証拠はあるのかというと、融資最初からそうですね、モルガンとかは、ロスチャイルドが派遣したP・ポーディという人間の後を継いで会社を作ったんです。でロックフェラーもやはりロスチャイルド系のところから融資を受ける、スタンダード石油というのが大きく。あと、言われるのはネルソン・ロックフェラーというロックフェラー家の今のロックフェラー家の当主であるデイビッド・ロックフェラーのお兄さんです。お兄さんが副大統領になったわけです。1970年ぐらい。そこで議会で、あなたはどれぐらいの財産があるんだと、副大統領になるんだと。ロックフェラー家の長男です。どれぐらいの資産があるんだっていうことで議会でね、審議を受けたわ
そしたらいくらあるか分かりません、ネルソン・ロックフェラー。なんでかというと、全部管理はクーンローブ商会が行っています。ロックフェラー家の財産だから私はいくら売るか分かりません。でこのクーンローブっていうのは、もちろんロシアルと密接に結びついてますから、つまりこういう組織として財産を管理しているのだって独立しているわけじゃないと。モルガン、ロックフェラー、クーンローブ。あとカーネギーっていうのはね、今日も話しますけど、これカーネギーって有名なんですけど、結構ここもアメリカで大きくなったところですけど、ここも、今財団とか作って有名ですけども、ロックフェラーともにやはり自由にお金を使えないっていうことが書いてあります。そのお金を、会社を大きくしてロシアルとかにお金を売った、その会社を売却してものすごい莫大な財産を得たんだけども、その財産は財団という形で強制的に使わされているっていう。カーネギー財団として設立させて自分たちの思いように使う。この、世界権力という呼び名で言ってますけど、この世界権力の機構の中の一つとしてその財産は全部使っている。ロックフェラー財団もそう、モルガンもそう、ロフチャイルドもそう。だからこういうバラバラに権力があるんじゃなくて、一つの統合体として存在している。ロフチャイルドを中心として。江戸幕府みたいなものです。御三家、徳川、江戸があって、水戸があって、尾張があって、これが世界権力だっていうわけです。だから一貫した意思を持っている一つの組織だ。バラバラに動いてるわけじゃない。だから権力というものをこれは隠すように巧みにやっている。でじゃあこれらが実際どれぐらいの資産があるかってわからないですよね。水素が世界中にあるタックスヘイブンとかそっちに財産を移しちゃってるんで、じゃあこれらの総額がどれぐらいあるかっていうのはわからない。そもそもアメリカの大企業の多くが株主が誰か分かってないです。最大株主がペーパーカンパニーが最大の株主なわけですよ。ヒューレット・パッカードにしろ、ボーイングにしろ、ニューヨークの一室にあるね、マクドナルドもそうです。民営学士会社なんですよ。じゃあ誰が持ち主なのかって分からないんだけども、この権力でしょ、持ち主。ということをですね、前回お話をしました。だから911とかもね、一貫した意思があってやったこと。明日ですけど、明日で何周年？15年経ちますよね。あれはもう自作自演だってもうバレバレなんですよ。世界中から。それでもね、対テロ戦争という名の偽りの戦争は続いているわけです。世界中のマスメディアはそれを報道しないんです。ロシア以外。それぐらい統制が効いてるってことなんです。だからね、インターネットで言われてるだけであって世界のマスメディアは全く報道しないです。911の真相とかそういうことバレバレなんです。なぜマスメディアが言わないのかというと、
やっぱその世界のマスメディアが牛耳ってきたこの権力の構造があるからで、なんで911ができたのかっていうと、この権力構造があったからできた。はい、では、今日はこの下巻についてお話をします。途中で何か質問とかあったり今日はですね、まず CIA がどうやって出来上がっていったのかというところですね。まずですね、CIA というのは前身の組織があります。OSS というのがその前身の組織です。でこの OSS というのが第二次世界大戦中にできるわけです。だから意外にアメリカというのはこう独自の諜報組織を持ったのは比較的新しい。昔からすごい謀略を駆使していろいろやってたっていうわけじゃないんです。1913年までアメリカは、基本的にはあまり干渉そんなにしなかったです。世界の大国から他のイギリスとかフランスとかに比べればで自分の国が強大ですからあまりその植民地を求めるということをやらなかったんです。で1913年に FRB ができた。で FRB がさっきの、このユースタス・マリズの犯罪シンジケート集団って言ってますけど、この国際銀行権力集団が FRB というのを作らせたわけです。中央銀行で、それは議会から独立している中央銀行です。それからですよ、大規模に戦争を発するようになったアメリカで、その翌年にはもう第一次世界大戦に突入していくわけです。1914年から、始まった第一次世界大戦があって、でアメリカも参戦をしていくということがあったわけです。で第一次世界大戦で勝ってアメリカ戦勝軍になりました。でまた第二次世界大戦が行われるわけですけど、その CIA の前身である OSS というのは第二次世界大戦中に作られたってことです。でこの OSS を作ったのが、ビル・ドノマン。その後に、1945年に CIA ができる。CIA は1945年です。第二次大戦後です。でこれを作ったのがアレン・ダレスという人間です。でこのアレン・ダレスやビル・ドノバンが、率先してこういった組織を作ったのかというと、こう書いてあります。国際的情報活動または昔風の言い方で諜報活動は世界権力の単なる雇われに過ぎない。ドノバンやダレスによって開始されたわけではない。世界権力が国際的な諜報活動を始めたのは奴隷、麻薬、金など彼らの富の基礎となった商品に対する幅広い投資と取引を保護するためであった。
なので、CIA というのは、この時にできたわけです。第二次大戦ですね、1945年。でも諜報活動はもっと前からありましたよ。つまり先ほどのロフチャールドとかが成り上がっていく過程、19世紀の中で大規模に作られたもの、自分たちの